腹筋やプランクやってるけど、お腹が出た姿勢になってしまう。なんかお腹を突き出している感じがするよって方は、実はお腹じゃなくて腰に原因があるんです。今回は正座して腰振るだけのメニューです。誰でもできますので、お腹引っ込めたいよって方は、一緒に腰を振ってみましょう。腰を振ることで、腹筋と背筋のバランスが良くなって、結果的にお腹が引っ込むんです。このバランスが悪いと、猫背になったり、反り腰になったり、筋力はあるのに偏りができてしまうと、体のラインは崩れますんで、ただ頑張ればいいよってわけでもなく、ちゃんと前後のバランスよく動かすことが大切です。今回は鍛えるっていうことよりも、動かすっていうイメージなので、運動苦手な人でも一緒にやってください。今日も一歩前進しましょう。まずはスマホ前に置いてもらって、足を開きましょう。まずはカエル足じゃなくって、普通に足を開きます。この状態で、腰に手を当てて腰を動かしていきましょう。いろんな方向に腰を動かしてください。出したり締めたり、横に動かしたり回したり、8の字書いてみたり。まずは腹筋と腰を柔らかくしましょう。どっちかが硬いと姿勢が崩れるので、できればね、どっちも柔らかく、またはどっちも力が入っている状態がベストです。 OK。 今度は左右にお尻を振りましょう。これできればね、お尻が出ないようにして、お尻を突き出したままで左右に振ります。そうすることで左右の腰にある腰方形筋っていう筋肉が柔軟されて、体のラインが、良くなります。腰周りの筋肉が硬いとやっぱり反り腰になるんで、胴体部分の筋肉をほぐしながら使う。 OK。 今度はこのままお尻を突き出して前に出す。骨盤を立てる感じです。指で自分のね、指でこう起こす感じで、前側の骨盤を起こす感じで腰を動かしてください。指でね、このように指で動かしながら、お尻を締めながら、今度はカエル足です。カエル足にするとしっかりね、骨盤が立てやすいです。今度はお尻を突き出すよりも締めるだけ、骨盤を上向けるだけ。このね、骨盤を上向けると分かると思うんですが、お腹が引っ込みますよね。おへそがね、引っ込むと思います。こういったラインが立ってる時も作れるとお腹が引っ込みます。OK。 今度は正座です。足を閉じたまま動かします。今度はね、骨盤が立てにくいんでめちゃくちゃ難しいと思います。でもね、大丈夫、そのまま続けてください。骨盤立てると前ももが、ね、引っ張られる感じがありますよね。ちょっとお尻出す方が楽ですよね。これを骨盤が立てると腸腰筋と前ももが突っ張ると思います。 OK。 この突っ張る感じを次はこのまま後ろに倒れて戻ります。少し後ろに倒れたら戻る。ちょっと難しいなっていう人はまたカエル足作ってやってみてください。そしたら腸腰筋と前ももがストレッチされると思うんで、さっきのね、腰を骨盤立てる感じがね、難しかったのがちょっと楽になってきます。OK。 ラスト、このままでカエル足で腰をクックックッと、最後はね、早く腹筋使います。
こういう感じ。お尻はまださず力入れる抜くってだけです。これでしっかりね、腰丸める、腹筋使う、できてます。これが結構大事です。 OK です。お疲れ様でした。今回はおまけとして今の腰の動きを使ったままプランクを2種目だけやってみましょう。さらにお腹を引っ込めることが効果的になります。先ほどの分をやった後に行うことによってちゃんと腰が動かせれますので頑張ってみましょう。まずは膝をついて足肩幅、それでさっきの腰の動きを30秒します。さっきみたいに緩める、締めるってだけです。これでしっかりねプランクしながら腹筋をしてる感じになるんで、お腹全体にね効かすことができます。OK。 ラストは膝をつけて、これで本当に終わりです。もし腹筋がね弱ってくるとうまくね腰が動かなくなるんですけど、それでもねとりあえず続けてやってください。うわー効く。お疲れ様でした。この今回の腰を振る動きっていうのがすごく大切になります。日常的にあんまり腰振ることないよって方はしっかり腰を振ってもらって、筋肉のバランスを整えてもらってお腹が出ない姿勢を作りましょう。頑張ってやったよって方、グッドボタンやコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。